続いてのチームはカモンの皆様です。どうぞ。皆さんこんにちは。大阪で活動しておりますカモンと申します。今回ご披露する作品は我々地元大阪のノリの良さや人情活気を目いっぱい使って心の底から笑って過ごそうというストレートな作品になっております。日々を過ごす中で大変なこと悩むこといろいろあると思いますが、我々の踊りが少しでも日本中をそしてあなたを元気にできたらと、そんな思いで今この場に立っております。タオルを回したり手を叩いたり何でも OK です。最後まで一緒に楽しみましょう。カモンあっぱれ音頭、どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。それではあなたも一丁ぶっ飛べあっぱれ音頭。ありがとうございました。ありがとうございました。カモンの皆様でした。